はい、どうもこんにちは、加納一馬です。ということで、X-Men ダークフェニックスの最新予告が、届いたということで、その予告をね、早速見てその感想を言っていきたいと思います。ザ・手抜きね、ということで早速見たいと思います。 GO! はい、ということでね、見てきましたよ。まあ、まずはね、今回のダークフェニックスっていうのは、ジーン・グレイのその別人格であるフェニックスが暴走して敵になっちゃうっていう、そういう話なんだよね。まあ、それを聞いてね、やっぱり思い出すのはやっぱファイナルディシジョンだよね。初期の3部作の3作目にあたるファイナルディシジョン、あれはね、もう今見たら、まあ、いろんなつながりがあってつまらなくはないなと思えなくもないんだけど、でもやっぱりね、いろいろとね、消化不良なところが多かったよね。あれなんかもう制作裏でね、結構ゴタゴタがあったみたいで、もうスコットの扱いとか、そのミスティークの扱いが結構適当で、いやそれでいいのかよみたいなね、ところが結構あったのよ。だから今回はやっぱそれのリベンジなんじゃないのかなと。もう制作陣もやっぱあれを踏まえて今回の作品を作ってると思うんでね。だからね、ちょっと期待したいね、そういう部分で。まあ、それと今回はジェシカ・チャスティンが敵として登場するってことでね、一瞬だけ出てたね。まあ、悪役ということでね、どういう役なんでしょうね。もうアクションシーンとかもあるのかな、気になるね。すごい美人だもん。俺すごい好きなのよ、ジェシカ・チャスティン。ねえ、魔女みたいでいいよね。あとあれだね、ハンク、そのビースト役のさ、ハンクいるじゃん。あいつさ、なんかその人間になったりさ、ビーストになったりさ、割と自由に行き来できるよね、あいつ。最初のさ、ファーストジェネレーションではさ、結構かわいそうなさ、実験の失敗によってあんな青いね、体になっちゃったっていう、そう、悲しいことがあったけど、でもなんかもう本当、お前結構簡単に人間戻れんじゃんみたいな。ちょっと軽くなってきたね、彼のそういう部分が。それとね、あと今回は、まあ、今までのね、シリーズとはもう完全に別なんだよね。その今までいろいろあって、フューチャー&パストでもう時間軸を一気にこう切り替えて、もうパラレルワールドとして違う時間軸と進んでるから、今までのシリーズは、まあ、無視していいんだろうけど、まあ、でもやっぱりこう、その予告で見るとさ、スコットとの恋とかもあったり、やっぱりこう一作目につながるような、そういう話になってくのかね。まあ、今回のさ、舞台が90年代なんでしょ、わかんないけど、まあ、前作は80年代が舞台だったから90年代なんじゃないの今回。そして、ニュースにもありました、 X-Men のメンバーが、マーベルシネマティックユニバースに参戦するということが、なんか決定してみたいですね。いや、どうやって参戦するんだろうね、もう全然わからなくない。だってね、その X-Men のメンバーってみんな今90年代だからね、いるのが。それでさ、MCU の現代につながってくってなったら、もう相当老け込んだメンバーになるわけじゃん、あいつらが来たら。いや、まあね、その X-Men で時間軸を変えたし、アベンジャーズで、まあ、そういうこう時間軸を変えるみたいな感じになるんでしょ、そのうち。だからできなくもないんだろうけど、さっぱりわからんね。まあ、キャプテン・マーベルがね、その90年代が舞台ってことだけど、何、あいつは、そのキャプテン・マーベルはタイムスリップをしてアベンジャーズに合流すんの。いや、もうわかんないわ、やっぱり。どう考えてもどうやってあいつらが来るかわかんないね。もうさ、デッドプールでさ、そのプロフェッサー X ってスチュアート、マカボイ、どっちみたいなさ、ツッコミあったけど、本当にもうよくわかんなくなってきたね。これ一元さんついていけんのかね、こんなにもうむちゃくちゃだと。まあ本当ね、どのようにして参戦するのかわかんないけど、まあでもその前にダークフェニックス、来年のね、2月14日に全米で公開されるっていうことなんで、
まあ、日本ではいつ公開するか分かんないですけど、まあ、期待しましょう。ということで今回の動画は以上です。何か感想などありましたらコメント欄の方にお書きください。それでは別の動画でお会いしましょう。さよなら。